私の恋を悲劇のジュリエットにしないで、ここから連れ出して、そんな気分よ。どこまでいけるの？噛みつかないで優しくして、苦いものはまだ嫌いなの。ママの作るお菓子ばかり食べたせいね。知らないことがあるのならば知りたいと思う普通でしょ。全部見せてよ、あなたにならば見せてあげる私のずっと恋しくてシンデレラ服だけでかけてゆくわ。魔法よ、時間を止めてよ。悪い人に散らされちゃうわ。逃げ出したいのジュリエット、でもその名前で呼ばないで。そうよね、結ばれなくちゃね。そうじゃないと楽しくないわ。ねえ、私と生きてくれる？背伸びをした長いますから、いい子になるよきっと明日から。今だけ私を許